はあ、エコネこんばんは、ハルケです。今回はフラッシュバックコレアを使っていきたいなと思います。スキル5逆足4の選手になってます。まあ、能力に関してはですね、93まで能力上がりまして、ペースもシュートもパスもね、ドリブルもうまいという風な選手になってます。まあ、特にドリブルかながめちゃくちゃ軽い選手になってます。そういうアタッカーになりますね。で、あとはフィジカルも少しあるというところもいいポイントになります。で、プレイスタイルに関してはプラスかな。ラピッドだったりとか、あとはフレア、トリベラ。この3つがプラスで持っていて、他にはテクニカルだったりとか、あとはシールドとかがあるというふうなことですね。で、今回ケミストリースタイルはハンターをつけて、使っていきたいなというふうに思います。じゃあ、それでは試合に行きましょう。はい、当たりましたんで、行きます。アンヘル。これや、まあ、まさかのフラッシュバックということで、なんかいきなり来ましたね。いきなり来たぞと。まあ、かなりコレアは今作金から自分は使っていたかな。金とか黒とか、結構お世話になった人もいるんじゃないかと思います。で、今回は4321の LF でいきます。左ね、まあ、サイドとかでも全然いいとは思いますが、どうなんだろうかという。いいよ、勝て、ナイスだ、ナイスだ。これかな、これフェキルか、あ、ここか。アンヘルこれや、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 あ、いいね。まあ、ドリブルはやっぱりかなりしやすいです。ドリブルはかなりしやすい。あと PK うまいね。 PK うまかったぞ今。96あったぞコレアが。あ、いや、パス、あ、あとね、簡単にね負けないフィジカルで。あ、これや、これや、どこ、これや、オッケー、いいよ。さあ、これや、いや、いけ、いけ、今の、今のでもね、ラピトンプラスがついてるんやったら、あれ、反応してる、ラピトンプラス、あ、反応してるね。今のもラピッドのプラスでね、ぐんと行ってほしいところでしたけど。あ、来た。いや、惜しい。トラップとかもね、結構、うまい。ボールコントロールがね、かなりうまいんで、扱いはね、ほんとしやすい SD になりますね。操作は、いや。フェキルのパス、地獄みたいなパスだけど、いやー、惜しいな。ナイス、これや、あっ、うわ、待って、誰や今の。あ、ハンツコか。結構コスパだね、相手の方は。カルバハルだし、あ、でもアルナンいるわ。全然、あ、アルナインは全然、全然コスパじゃありませんでした。 Y のアルナインがいました、すいません。さあ、いいよ。いや、ディフェンスラインはコスパみたいな感じかな。まあ、ちょっとこれや、活躍してほしいね。打っちゃう、おお、なんか入りそうな。まあ、決定力もかなり高くはなってます。で、一応ね、冷静さは90ぐらいかな、上がってます。まあ、結構エボリューションとかで今作は人気な選手でしたよね。あ、いいね、ちょっとフィジカルある、ちょっとフィジカルあるよ。いや、惜しいね、ハンツコも早い。おお、いいよ。いや、これやに、あと一応ね、ちょっと積極性なんかも高いんで、前線からちょっと取ってくれたり、なんか いい位置にね、行ってくれたりとかしますね。
Can she find the right pass? いいよ。あ、これや。おお、これや、来た。逆足4だけどよく決めてくれた。フェキルのヒゲがすごいな。フェキルヒゲすごかった今。サンタクロースかなと思った一瞬。紛れ込んでるやんと思った、サンタクロースが。あとスキル5なったんはでかいですね。もともと 4-4 やったんで。いや、なん、いやー厳しいね。あれコナテにサーチいかへんかっていう。多分体勢かなり、体勢というかかなりなんかいる位置が悪い。パトリかなとせらされたな、なんかわからんけど。これちょっとイエさん頼みます、なんとかしてください。あ、あ、マジで、マジで今の無理。まあでも角度なかったか、そんなに、そんな角度なかったか。メッシもおるわ。あ、全然コスパちゃうわ、コスパやあらへんかった。前線はすごく豪華、前線すごく豪華よ、気をつけて。あ、これラピット、あ、いけるいけるいける。なあ、惜しいね。まあでも良かったね、普通に迅速のプラスついてんのはありがたい。あ、でもサリバいるわ。なん、全然コスパちゃうやん。サリバハンツコか。ただカルバハルはねちょっと珍しい気がします。これや、今週いいね、いいね、いいね。ちょっと決定力あれと思ったけど、ナイスよ、決めてくれたよ。なんで、おお、エウゼビオ、エウゼビオもそんなに見えへんくなったね。たんまにいるかなっていうぐらい。一時期は本当にみんなにいたっていう時期がありましたからね。スキル5でかいな、ちょっとコレアは結構軽いから。まあ逆にね、スキル4だからあんま使ってなかったっていう人もいるかもしれません。スキル5になってます、フラッシュバックで。ええやん、ええやん、ええやん、ええやないの、ええやないの。うん、早い。いや、タイト、ナイス。いやー、でも小柄いけどね、そんなになんかこけないね。ちょっとグーって耐える力はありますね。いいね、いいよ。この高精度多分一応ちょっとついてたような気がするけど、ついてないか。あ、ついてないか。そうかそうか。じゃあシュート系はループの達人だけか。ループいらんな、ループいらん。まあただロングシュート時94、カーブ92、素晴らしいですね。ちょっと今週もペナないなら全然打っていきたい。まあこの時期の ST はみんな決定力高いけど、まあいい感じにコレアもノルクアップルされまして、普通にね、あの突破もできるようになったっていうのが、うん、本当大きいね。ドリブル能力よりこう磨かれて、スキルも5になってっていう。今週、あ、いいね、いいね、いいね、これや、これや、いいね、素晴らしい。決定力、角度あれはもう全然決めれるね。いいよ、いや、よかったよ、今の。よかったじゃん。あとテクニカルも。ほら、一応推進力持ちながら。お、いい、いい、おっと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 、赤赤赤赤、ナイスだ、ナイスだ。一応白でテクニカルはついてますけど、
素晴らしいですね。あ、惜しい。惜しい。おっ。取れた。惜しい。ナイス。なあ。あ、ナイス。うおー、これや。あ、ヘルこれや。あ、ヘルこれや。これや。あ、惜しい。惜しいね。惜しいぞ。おー、テクニカル。誰？メッシか。これ Y。あ、Y だな。超なんで？あ、うわ、さすが。ここはナイス。テクニカル。いいね。いや、惜しい。いや、運んでいく力、十分あるよ。いいね、いい、いい、いい。これや。これや。ねえ、これや。惜しいけどね。よかったよ。でも本当ドリブルはしやすいし軽いし、いいですね。全然使える。全然強えよ。全然強えよ。うん、ここもほら軽い。ドリブルのタッチがねすごく細かい。細かいからいいわ。で、ちょっとフィジカル、あ、オペンダがね近いかもしれないですね。オペンダ似てるかも。ちょっとオペンダが似てんじゃない。これ入るでしょ。いや、素晴らしいな。これペナ内で受けられたらかなり厄介やな。フェキルの火がすごいね。毎回すごいフェキル。コレアの顔に当たってんちゃうか、あのヒゲ。絶対それぐらいすごいよ、フェキルの。 OK、 ナイス。そう、ちょっとここ、あー、惜しい。ちょっとね耐える力もねあるんですよ。オペンダ、うん、オペンダ近いんじゃない。オペンダ使えてる人は結構いいんじゃないかな。あ、いいね、パス。一応的確なパスだったっけ、ついてますんで。あ、ヘルコレア、もうアンヘルコレア無双します。そうだから、あっこの横パスなんかもプレイスタイル白でね、パス面一つだけですけど的確なパスかな、ついてるんで、うん、いいっすね。でかいですねこれは。意外とやっぱありがたいのよ、今の環境下の中では。ほんとシュートとかスピードがあるのはもう当たり前、まあ、そこから軽いのか、そのでかくてフィジカルがあるのかっていう感じですけど、パスもやっぱ出せるっていう風になると幅広がりますから、いいですね。惜しいよ。やばい。クライフか。オッケー、オッケー。おーっと、12人目は見えた。ナイス。サワさんのパスうまい。あるな、やめて。組んで。オッケー、ナイス、組んで。これや。これや。おお、何？なんかすごいの出たよ。トリックスターかな。なんかすごい。あっ、キーパー。おお、オッケーオッケー、ナイスナイス。今もう完全チェフの圧が。あれ、今のトリックスターかな。なんか変なん出たぞ。すごいカッコつけたがる、なんか技出たぞ。いいね。これや。惜しい。めちゃ惜しいやん。今のやったら完璧、かっこよかったやん。今週打ってみる。惜しい。いや、ほら、でもここもね、簡単にね、なんか負けないというか、倒れないのよ。取られてはいるよ。がっつり取られてんねんけど、倒れない。遠目から打ってみる。
あ、当たった。いや、いいよ。で、普通にだからラピッドプラスとかもついてるし、素晴らしい。運んでいけるしね。あ、これや。うわー、無理か。ナイス、いいね。あー、惜しい。これや、終わり。ラストいける、ラストいける、ラストいけるな。これや、いけるかな。いやー、無理か。やっぱでかいセンターバック、ハンツコに対しては無理やった。 G です。全然悪ない、全然悪ない。なんなら普通に強え、普通に強えよ、アンヘル・コレア。まあ、フラッシュバックできまして、スキル5にもなり、能力も高くなってね、プレイスタイルもいくつか追加をされ、いや、いいね。で、一応値段的には11万ぐらいですか。10万は多分超えてるんで、11万ぐらいですね。結構コスパいいかな。普通に使えるんで、10万ちょっとの選手が。なんで、まあ、ケミが合う方、まあ、あとね、素材に余裕がある方は、別にスパサブとしてでもね、迎え入れてもいいと思うし、そうですね、普通になかなかありかな。うん、作る価値はかなりあるんじゃないかなってのは思います。まあ、スタメンでちょっと使ってみて、まあ、他の選手と入れ替えて、スパサブ起用とか、でも全然ありなんで、まあ、結構寿命は長いような、うん、気がする選手ですね。なので、ぜひ気になる方は作ってみてほしいなというふうに思います。それでは今回これで終わります。いいなとったら、チャンネル登録、高評価、お願いします。それでは、バイバイ。